というわけでランクル旅 in 鳥取島根2日目ですね、終了となります。今島根も入ってまして、同じくこう松江市にある宿に向かっております。ランクルですね、ぶっちゃけ燃費良くないです。高速とか、まあ、ゴールデンウィークっていうところもありまして、まあ、やっぱりね、もう左車線ずっと走ってる方が安全ということで、ずっと安全運転してたので、そういう意味ではまだ燃費伸びたと思うんですが、メーターで言うとですね、もう4分の1程度しか残っておりません。メーター上ではあと87キロしか走れないという形になってますので、まあ明日ですね、朝起きて、で島で観光する前にまず給油してから行こうかなと思いますけども、やっぱ燃費はね、あんまり良くないかなっていうのは、この全く今何も調べてない状態ですけども、ちょっとその辺は感じております。あとやっぱ車でかいですね。この辺りもそうです。結構ね、道幅が狭めのところが多くあって、そういうところではやっぱ1980のボディは結構気を使います。それこそですね、かなりこう神経使って運転してたシーンもありますけども、まあ、その辺りはもう覚悟の上で買ってますけども、やっぱちょっとでかいなっていうのはあります。まあでも乗り心地であったり、あとはエンジンフィール、こういうものはですねすごく良くて、まあ、今日もですね快適にドライブできたんじゃないかなと思います。じゃああとはですね、今夜宿の様子また映像でお届けしまして、今日もですね夕食と朝食がついてますので、またその映像もお届けしたいと思います。温泉あるんですけど、さすがに温泉映せないので、またじゃあ明日ですね、いろいろとご紹介していこうと思います。
皆さんおはようございます。3日目の朝でございます。今日はですね、雨降ってないですけども、ちょっと曇り空かなというところです。ランクル旅 in 鳥取島根お届けしてますけども、昨日はですね、こちら島根県の松江市にあります、長楽園さん、ここに泊まりました。お部屋もですね、多分リニューアルされてて、和室は和室ででも結構綺麗でしたね。でここの一番の醍醐味はね、多分お風呂と庭園です。120坪のお風呂があって、これ露天風呂なんですけども、混浴なんですよ。まあ、湯あみを着て入るっていうタイプになってまして、なのでこうみんな普通に気兼ねなく入れるところですけども、それもねめちゃくちゃ良かったのと、あと1万坪の日本庭園、こう回廊になってて、こうぐるーっと歩きながら見れるっていうね、すごくですね風情があるというか、そのあたりもこの長楽園さんいいなと思ったポイントでございます。ここは皆さんめちゃくちゃおすすめですので、ぜひ来てほしいなと思います。ちなみにここですね、玉造温泉っていうエリアというか一帯なんですよ。勾玉が作られるから、その玉造りっていう風に名前がついてるそうです。で勾玉造り体験とかがあったり、あとここ足湯があります。ただ注意してください、めちゃくちゃ暑いので長湯はできないと思いますけども、ぜひですね、ここに来られたらそのあたりも体験してほしいなと思います。じゃあ目的地設定していきましょう。さあちょっとですね、ガソリンが怪しくなってきましたので給油したいと思います。現在こんな感じですね。ここまで471キロ程度走って、ガソリンの残量こんな感じです。残り8分の1程度で、残の航続距離45キロ、まだですね給油ランプついてません。結構ギリギリまでつかないタイプだと思うんですけども、なんとなく普通の車だったらもうこの距離だったらつくかなというところです。じゃあちょっと高いんですけど給油したいと思います。さあというわけで給油しました。満タンでございます。で 58.5 リッターほど入りました。排浴、いやちょっとびっくりしました。初めてです、給油1回で1万円超えましたね。まあ過去からもずっと乗ってるランクルオーナーだったら当然でしょと思われるかもしれませんけども、こんな感じでがっつり給油したの初めてで、結構びっくりしてます。1万ってなかなかインパクトありますね。で燃費はですね、実際もう私計算してまして、おって感じがしましたけども、まあそれはですね今日最終またガソリン給油して、で実燃費トータルでご紹介しようと思います。ぜひお楽しみに。というわけでですね、出雲大社近辺までやってきました。ちょっと残念ながら雨がパラついてますけども、ちゃんと傘もですね準備してますので、あと参拝してですね、さらに五縁横丁かな、ここでですね食べ歩きができるっていうことなので、そこでお昼も済ませようかなと思っております。パパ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 
さあというわけでこれにてですね、今回の鳥取島根旅行観光地巡り終了となります。天候がいまいちな感じでして、なので本当はですね、まあ、もうちょっと時間的にはもうちょっとだけ余裕ありますので、まあ、なので宍道湖行ってですね、ちょっと景色とか楽しもうかなと思ったんですが、まあいにくの天気ですから、まあ、これで今からですね約370キロ走るわけで、で大体8時くらいに到着するということですから、まあ、このままですね高速使いながら帰ろうかなと思っております。さあということで現在は鳥取県の米子道を走行しております。相変わらずこの対面通行というか片側一車線のところ走行してますけども、時刻は5時です。で雨も降ってますし、もうちょっとしたら、まあ、だんだんこう暗くなってくると思いますので、明るいうちにいろいろちょっと喋っておこうかなと思います。まず気になったポイント、一つ目はですね、今これ法定速度70のところで70でレーダークルーズ使いながらピタッと汗走ってますけども、若干若干回転数高いような感じがします。もうちょっとですね多段ギアあるんだったら低い回転数で合わせてほしいかなとは思います。マニュアルで言うとこれ今7速に入ってるんです。で8速に入ると同じようなまあ速度域であってもだいたいですね200回転くらいは下のところにこう入るわけです。でこうオーディオなしでこう走ってると若干ですねエンジンサウンドが耳に届くというかうっすらですけども聞こえるんですよね。まあ、あのノイズではないんですけども、やっぱりランドクルーザーですね、このロングツアーラーとして使った時にもう完全にこう音があんまりしないようなそういった走り味も提供してほしいというか、まあ、積極的にもっとですね上のハイギアードを使ってほしいかなとは思いました。でいいところ、やっぱこれはですねランクル、まあ、全体的な乗り味はすごくいいと思います。まあ、その中で ABS がついているっていうのは個人的にいいなと思ってます。さらに今回の旅では初めてご紹介しますけども、ドライブモードセレクトカスタムがあります。でこれナビを組んでキャンセラーをつけてもらってますので、走行中も触れるようになってますけども、これでパワートレーンの制御だったりエアコンとか、まあ、シャーシがこの足回りの動きに関わってきますけども、コンフォートノーマルスポーツなので、例えばですねパワートレーンもエアコンも基本はノーマルですが、足回りのこのセッティング具合減衰力加減だけスポーツにするとか、まあ、そういったことがですねこうできるようになってます。で実際に今スポーツにしましたけども、ちょっとこう締まったというかストローク感が少し抑えられるような感覚があったり、まあ、何はともあれこういったですねギミックが入っていることによって乗り味のその加減を自分好みに調節できるっていう、そこはですねいいなと思いました。機能としてこれ欲しいなと思うのはシートマッサージ、これはですね欲しいですね。まあ、あのランバーサポートがこれついてます。なのでこれをですねこうエアチャンバー、まあ、膨らましたり縮ましたり、それの動きだけを可変することで、まあ、疑似マッサージができますよね。なのでその制御だけこう入れ込んでくれたりできないかなとは思うわけですよね。シートマッサージがあればこうロングドライブしてるとより快適に移動できるんじゃないかなとは思います。実際にちょっとこのあたりはですねシートが悪いということではなくて、なんとなくその機能があればより快適に移動できそうな気はしました。というわけでおそらくですね今回の旅ではこれが最後の、まあ、詳細のランクルレポートだったかなと思いますけども、結構ですね雨足も強くなってきまして、まあでも一つ最後に言うとすれば、ランクルはですねこういった雨降ったりしても安定感ある、一切その不安感を煽られないっていう、そこも、まあ、いろんな要素がありますけどもランクルの良さ強みだと思います。フルタイム4駆で、さらに言うと車重も 2.2 トン以上あったと思いますけども、かなりのヘビーウェイトですからグッと押さえつけて、その重みがですね重厚感であったり車の安定感につなげてくれてる、まあ、そういった乗り味があるわけです。
じゃあ結構喋っちゃいましょうね、まあ、この程度にしましてですね、で最終はまたあのガソリンスタンドに着いたところで燃費を最後にご紹介したいと思います。ランクル旅 in 鳥取島根、これにて終了でございます。いやー、充実した2泊3日でございました。じゃあラストにですね、このランクル300 3.5 リッターのガソリンターボエンジンを搭載している ZX、 果たして燃費がどうなったかというところでございます。で今回ですね、走った距離はじゃじゃーん、約850キロとなりました。結構走りました。これトータルで2000キロ超えましたね。2256キロまで距離伸ばしました。なんかようやく慣らしが終わったかなというところです。で今回ですね、最初行き死にまあ満タンにしまして、で島根に入って1回給油しました。で今ここガソリンスタンドで2回目の給油なので、1回目と2回目の給油、これを合算してですね、約98リッターランクル飲みました。ということで実燃費でいうと約 8.6 キロとなりました。いやー、なかなかですね、燃費悪いですね。まあ、分かってはいたことですし、415馬力650ニュートンメーターのエンジン、そこにですねこのでかいフルサイズ SUV で、重量を改めて見ると 2.5 トンでした。まあそう考えると結構検討したんじゃないかなと思います。でこれですね、WLTC モード、いわゆるカタログ数値、これがですね 7.9 キロとなってます。ですから実燃費方式で数値超えていますし、このランクル300としては優秀な数字出たかなと思います。はい、というわけで今回はですね、ランクル旅 in 鳥取島根、こちらをお届けしました。自分の購入した愛車はですね、こういう形でオーナーズレポをお届けしております。ランクルもそうですけども、他にも車様々ありますので、ぜひ興味のある動画見てください。というわけで今回もご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。それじゃあまた。